どうもピーコマです。本日令和3年3月4日木曜日、異様に天気がいいです。ただいま新新バイパスを阿賀野川方面に向かって走行中。お察しの通り、今年初となる、焚き火というより一人焼肉ですな。兼晩酌兼車中泊、こいつをぶちかましてやろうと思っておりますよ。3月新潟おそらく最速となる焚き火スポットオープンかと思われます。私のホームである、阿賀野川床固め公園にただいま向かっております。3月から焚き火できるところって珍しいよね。多分ね。ものすごくいい天気です。しかし山の方には雪がまだかぶってますね。全然キャンプと関係ない話ですが、車のスマホホルダー、皆さん吸盤式は選ばない方がいいですよ。遠心力で転げ回る羽目になるんでね。さあ、ではまた近くのスーパーにでも寄っていい肉を買ってやろうと思いますよ。後ほど。さあ到着しました。阿賀野川床固め公園でございます。川の流れが急ですな。風も強いです。しかしばっちり釜場オープンされております。本年初楽しんでいきましょう。やってまいりました。今年初阿賀野川床固め公園。山の上にはまだ雪がかぶっております。川の流れも速いです。やっていきましょう。まずザ・ニューギア紹介。こちらエヴァンゲリオンスポーツ、エヴァンゲリオンスポーツカートですね。コールマンとかのカードが尻の中、あえてこれを選ぶセンスのなさよ。いやさ、逆にセンスがあるんではなかろうかと思われます。はい、続きましてニューギア2。こちらフィールダーさんのテーブルですね。これが優れものなんですよ。カチッと、はい、カチッと。どうですこの感じ。これの状態だとローテーブルですね。これでも十分なんですが、なんと優れものなのはこいつは足が伸びます。どうですこの普通のテーブルですもん。こうなるとただの応接間になりますね。素晴らしいです。さあ、そしてザ・ニューギア、村の鍛冶屋さんのコンテナがなんとこのローテーブルになるという、こういう状態ですね。かっちょいい、かっこいいでしょ。さあ、ちょっとお高くて2段と天板で付きで何千円もしましたね。まあ
村の鍛冶屋さんというこのかっちょいいブランドにかかるお金ってことでしょうな、きっと。さあ、焚き火台をやっていきましょう。まずくして、まさかと思うけど、もう取れてない。取れてはいる。取れてない。取れてはいる。すごいね。GoPro。そうなんです。本日より GoPro デビューしております。すごいね、GoPro。いいね。すごい取れてるってことは、俺のヘッドバンドが果たして皆さんのいいアングルに慣れてるのかわからん。取れてんのかどうかわかんない。何しろ頭の上にあるからね。そうですね、こちらですかな。これ便利。俺の鍛冶屋さんマジ便利。マジ雑に置ける。作り自体はもうホームセンターで売ってるやつっぽいプラケースですけどね。まあブランド名を買いましたよ。よし、じゃあまずは炭起こし器で炭火焼肉にするべく火を起こしていきたいと思います。未だにどのぐらい炭を入れればいいかわかんない。ただまあ僕は長々と飲んで食うのでいっぱいあった方がいいんでしょう、きっと。わっ、手折れちゃった。まあまああるでしょう、こんなことも。さあ着火しますよ。風が強くてダメだな。この状態ですね。一撃で燃えてくれるといいんですがね。さあもう着火したらね、もうこれを見ながらビールとタバコで一本やるのが、一発つけるのが僕の楽しみなんですよ。うわ、いい天気。すごいいい天気ですな。灰皿もいりませんよ、こういうのは。このタバコを吸い切ったら燃やしてもらえばいいんですよ。3月初春の長野川でございます。体感はまだ冬だけどね、ちょっとくべるように普段からこの割り箸とかを貯めてるんですよ。こういうふうにね、いきなり外っちゃった。効果があるかどうかは知りませんよ。ただなんかこの煙突的な何かが働くんではなかろうかと踏んでおりますよ。おーいいね、燃えてきた。ビールがうまいです。これの効果あるな、実は多分。きっちり下の方だけじゃなくて上の方まで燃やしてくれると言いますか。タバコもう一本切っちゃうかな。いいじゃない、燃えてきましたよ。ただ炭が燃えるのにね、どうしても時間がかかるんですよ、これがね。
割り箸もね、ただ捨てるんじゃなくてね、こうすればまあ成仏してくれますよ。すごい、やっぱこの割り箸効果あるね。やっぱ一瞬で燃え尽きちゃうね。どんだけ割り箸貯めてんだよと。それはもう一冬分ですから。なんかその割り箸でもってこの火をね移せるっていうね。焚き火最高ですよ。ね、これがね、僕のこのアウトドアスタイルなんですよ。撮れてんのかなこれ。ここでね、なんか好きな Amazon プライムとか見ながらね、飯を食って酒を飲むんですよね。最高じゃないですか。さあさあ、もういいかな。使ったりして。怖い怖い。ああ、いい。キンキンです。キンキン。パチパチ言うとりますよ。怖いわ。これ炭が全然足りないんだね。火力が強い。よし、じゃあもう行きましょうか。どれから行けばいいんだろうな。なんか今日はちょっと豚から行きたい気分だ。安かったですよ、イベリコ豚。なんか結構入ってんな。マイトング持ってきましたよ、ちゃんと。さあ、じゅわっといきますかね。どうでしょう。どうだ、4枚ぐらい、贅沢に5枚ぐらいいっときますか。しまった、絶対買いすぎてる。あとね、最近ちょっとお気に入りのこのスパイスボックスですね。なんとお手製でございます。僕のじゃないけどね、お手製のものを買いました。中にはしょぼいものしか入ってませんが、ちょっとすごいじゃん、火力。豚の脂がすごいのか。ああ、いいですな。イベリコ豚ですな。ああ、ちょっと立地が悪い。グラグラするか。絶対こんなのまずいわけがない。じゃあ湿気してみる。湿気してみる。完全にうまいです。ただ火力がえぐい。余談も湿気して、ただもうゆっくり映画でも見ながら飯を晩酌を楽しみたいと思います。では後ほど。